YouTube にアップされちゃうんですか。新しいカメラ買ったんですか。そうそう。何作るの？え？しそ巻き。しそ巻き。熱いね。熱いね。肉厚で食べたいじゃないですか。ちょっと疑問に思ったんですけど、普通豚肉先に炒めません？なんかね、動画ではね、こうやってやってたよ。あ、そうだね。これ具多すぎかな。すげえ具の量。具多すぎだよね。じゃあお疲れです。あー、うまい。うまい。アルコール飲みてー。痛風じゃなきゃな。確かにな。どんな人っていうか、暖かくなったらまた庭で揚げ物やるんだ。あ、いいですね。ああ、いいかも。山菜やりてえ俺。ああ、山菜。できた？いや、まだもうちょっとね、きつね色までやりたいんだけど。そうだよね。いや、スペライブいい味出してるね。3月